皆さんこんにちは。演歌歌謡曲ファンのためのスイングチャンネルカラオケ講座です。今回はトクマジャパンより8月26日に発売された松村和子さんの望郷流れ歌、こちらを課題曲にしたいと思います。松村和子さんといったら何といっても帰ってこいよですよね。ロングヘアで三味線を弾きながら歌う姿が当時とっても珍しく、高らかな高音と抜群の歌唱力が印象的でしたが、当時の松村さんはなんと18歳だったようです。お父様が北海道の芸能プロダクションの社長さんで、お母様が民謡歌手といったサラブレッドなんですね。お調べしたところ、北海道生まれ、お羊座の大型という点がなんと僕と一緒でして、あと北海道の小学校と中学校にお通いだったそうなんですが、僕も高校が苫小牧でしたので、何か勝手にご縁を感じています。今回の楽曲が芸能生活40周年記念の曲になるそうで、ぜひ応援させていただきたいと思います。では早速詩の世界観から紐解いてみましょう。こちらが歌詞です。今回の作詞は滝野英二先生、作曲は岡千秋先生です。詩を読んでみると曲にたくさんの地名が出てきます。津軽、これは青森ですね。津軽から函館に渡り、函館から長万部、長万部は函館から室蘭に向かう途中ですね。そこから北の日本海側に向かい、神井岬、余市、夕張、女満別と北海道を西から東、南から北へと大移動しているわけですね。一番目の歌詞の最後に太棹とありますので、どうやら三味線の流しではないかと推測できます。曲の冒頭に針を刺すような地吹雪ってありますが、皆さん想像できますか？うろ覚えなんですが、ある日マイナス20度の中で小学校の学校行事が外で行われた記憶があるんですね。桃引きってお分かりになりますかね？今でいうユニクロのタイツみたいなものですね。それを3枚親に履かせてもらって、その上にズボン、その上に防寒の冬ズボンを履いていても、まだ寒かった記憶があります。普段の日でも外で呼吸をすると、自分の息の水分で鼻の鼻腔がくっついたりするんです。もう本当に冬の北海道は寒いです。それで地吹雪ですから、死人が出てもおかしくない気候じゃないでしょうか。親を亡くした孤独な人生の主人公が、北海道の厳しい冬を乗り越えて食べていくために三味線一本で渡り歩くという、なんとも激しく切ない内容です。テンポがすごく速いので曲に疾走感がありますが、厳しい冬を想像しながらサンプル歌唱を作ってみました。それではお聴きいただきたいと思います。どうぞ。針を刺すような地吹雪が帰って来いよと吹き荒れる。失くして20と5年、どこにありますふるさとが津軽、函館、長万部、八九太棹を流れ旅、今回の楽曲なんですが、速さが130というとっても速いテンポで曲についていくのが大変なんですね。ですので段階を経てお話ししたいと思います。まずはリズム読みから説明したいのですが、この曲は速いので裏拍がほとんどありません。なので
今回の僕の楽譜には三角印の表記がありません。三角印はないのですが、赤い数字がたくさん表記されています。歌詞とこの数字を読みつつ、リズムに乗る作業をこれから一緒にお勉強していきましょう。まずは僕が実際のリズムの速さで一度リズム読みをしてみますので、お聞きになってください。曲の速さは 130BPM130 です。ではやってみます。1234ハー234リオを1に刺すようなチーフ23ウブウキーが231234帰って一に来いよと吹きいあれる二三四一二三四一に親を一なくして一二十と五年一にどこに一あります一ふるさとが津軽二三四一二函館二三四一二三四一おしゃまんべ二三四一二三四一二はじく一二ふとざを二三四一二ながあれたび。今回はこの曲がすごく速いので90からですね、ちょっとずつリズムの速さを上げて皆さんと一緒に練習してみたいと思います。90、100、110、120、130と5段階に分けてリズム練習してみたいと思います。では90からやってみましょう。せーの、3、はい、は、に、さん、し、り、お、一二刺すようなチーフ二三ふぶうきが二三四一二三四一かえて一二こいよとふきあれる二三四一二三四一二親を一なくして一二十と五年一二どこに一あります一ふるさとがつがる二三四一二函館二三四一二三四一おしゃまんべ二三四一二三四一二はじく一二ふとざを二三四一二ながあれたび。続いて100やってみましょう。せーの、3、はい、は、に、三、四、り、お、一、二、刺すような、ちいふ、二三うぶうきが二三四一二三四一かえて一二こいよとふきいあれる二三四一二三四一二親を一なくして一二十と五年一二どこに一
あります。1、ふるさとが津軽。2、3、4、1、2、函館。2、3、4、1、2、3、4、1、おしゃまんべ。2、3、4、1、2、3、4、1、2、はじく。1、2、ふとざお。2、3、4、1、2、流れたび。では続いて110いってみます。せーの、3、はい、は、2、3、4、り、お、1、2、さすような、じ、ふ、2、3、う、ぶ、き、が、2、3、4、1、2、3、4、1、かえて、1、2、こいよと、ふきあれる、2、3、4、1、2、3、4、1、2、親を、1、なくして、1、20と5年、1、2、どこに、1、あります。1、ふるさとが、津軽。2、3、4、1、2、函館。2、3、4、1、2、3、4、1、おしゃまんべ。2、3、4、1、2、3、4、1、2、はじく。1、2、ふとざお。2、3、4、1、2、ながれたび。はい、続いて120いってみます。せーの、3、はい、は、2、3、4、り、お、1、2、さすような、ちふ、に、さん、うぶ、きが、に、さん、し、いち、に、さん、し、いち、かえて、いち、に、こいよと、ふきあれる、に、さん、し、いち、に、さん、し、いち、に、おやを、いち、なくして、いち、20と5年、1、2、どこに、1、あります。1、ふるさとが津軽。2、3、4、1、2、函館。2、3、4、1、2、3、4、1、おしゃまんべ。2、3、4、1、2、3、4、1、2、はじく。1、2、ふとざお。2、3、4、1、2、ながれたび。では本番の速さです。130、一緒に挑戦してみてください。せーの、3、はい。は、2、3、4、り、お、1、2、さすような、ち、ふ、2、3、うぶきが、に、さん、し、いち、に、さん、し、いち、かえて、いち、に、こいよと、ふき、いあれる、に、さん、し、いち、に、さん、し、いち、に、おやを、いち、なくして、いち、にじゅうと、5年、1、2、どこに、1、あります。1、ふるさとが、津軽。2、3、4、1、2、函館。2、3、4、1、2、3、4、1、おしゃまんべ。2、3、4、1、2、3、4、1、2、はじく。1、2、ふとざお。2、3、4、1、2、ながれたび。
はい、リズム読みついていけたでしょうか。130が無理な方はいきなり130じゃなくて90とか100から少しずつ慣れていって段階を追って練習していってみてください。歌い方のアドバイスと皆さんの歌いやすいキー合わせは後半の動画で解説したいと思います。では今回はこの辺で失礼します。スイングチャンネルでした。さようなら。